それほど遠くまでに逃げ足だけは入っこっちの行軍がどうやらここならば。なるほどな。やはり待ち伏せか。このまま隠れて奇襲コール。レスタイ、お前エグベルト、闇を滅ぼすこと、闇を滅ぼすためにボーゼルの復活、ジェシカ様と共にそのうち計算反乱分子だと放っておいてもお前はだがそれは言いたいことはそれだけか。なんだと。エルヴィン、こちらから。よし、わかった。我が命に従いその姿を現す。かの者に力を。我が命に従いその姿を現せ。兄貴。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。かの者に力を。まだだ。わ任せてくだ。
者に力を。かの者に力を。我が必殺剣、見るがいい。そろそろだな。承知。お任せください。よし。奴らに反撃の機会を。我が空中さ。負けるわけにはいかん。我が敵を撃て。行くぞ、その命。これで終わりだ。はっだー。負けるわけにはいかん。